さあ、皆さん、島根大学行ってみたいと思います。さあ、本日の長文は、段落4つ。そして、設問形式、こういう感じになっております。で、皆さん、和訳と記述説明ですね。今日皆さん、5題全部いきますので、よろしくお願いいたします。さあ、皆さん、第1段落でございます。皆さん、注釈が2箇所ついておりましてですね。こちら、ブロンクスがニューヨーク市の区の一つ。そしてハイライズイズ高層建築ですね。これをちょっと意識しながら一読をお願いいたします。さあ皆さん、続いて第二段落でございます。まずは下線部一番のこちら和訳ですね。で、皆さん、注釈ついておりまして、ロッタリー抽選ですね。それを皆さん意識しながら和訳頑張ってください。さあ皆さん、和訳行ってみたいと思います。さあ、本文とですね、そして皆さん模範解答下に書いてみましたので、皆さんちょっとこれをご覧になりながらですね、説明聞いていただけるとよろしいかと思います。で、皆さん、まず出だしは Students are chosen ということで、皆さん SV が存在するのは大丈夫かと思います。そして皆さん、前置詞プラス名詞は全体で M ですよね。就職語ということでよろしいかと思います。で、皆さん、ロッタリーは皆さん注釈、ついておりました。抽選でバッチリですね。そして、皆さん、ちょっと話がありますので、色分けさせていただきますが、皆さん、ウィズの右側にですね、皆さん、any force greater という名詞がおりまして。そして皆さん、living in the Bronx ということで、ちょっと皆さん、動詞が出てきましたので、皆さん、ここも一つ色分けさせていただきますね。で、皆さん、living in the Bronx。もちろん、前置詞プラス名詞で全体で M。そして、皆さん、おそらく皆さんやっていただいてるかと思いますが、皆さん、ing の左側に名詞がございますので、ですから、おそらく皆さん、左側のグレイダーですね。皆さん、4年生のところに、こういう感じで書けてるかと思います。そして、皆さん、さらに皆さん、eligible ですね。で、皆さん、エリジブル、皆さん、品詞とか意味とかは大丈夫でしょうかね。皆さん、形容詞。そして、to apply ということで、まあ、応募する資格がありますよということで、よろしいかと思います。そして、皆さん、ちょっとポイントがやっぱありましてですね。前置詞 with の後ろに名詞があって、そして、さらに皆さん、形容詞。まあ、これで皆さん、思い出せそうでしょうか。この with なんでしたかと言われたら、これでしたよね。皆さん、付帯状況の with。で、皆さん、付帯状況の with の右側のこの名詞が主語として働いて、で、皆さん、その右側の形容詞のところが述語ですよね。ですから皆さん、主語、述語の関係性が成り立っているというのがあったかと思います。ただし、以前からお話はさせていただいてるんですが、知りませんという方実際いらっしゃるかと思います。ですから、皆さんこれですね、皆さんスマホでご覧になっているかと思いますが、皆さん画面の右下にこのボタンがあるかと思います。ですので、皆さん押していただきますと、皆さんこの付帯状況の with の動画のリンク先貼っておりますので、もしこの後お時間よろしければご視聴よろしくお願いいたします。ですので、皆さん付帯状況の with で名詞プラス形容詞。そこには主語、述語の関係性があるので、直訳すると皆さん、すべての4年生は、応募する資格があるんですよ。みたいな感じで訳出できてると OK ですし、ちゃんと皆さん、それが採点者に伝わるように和訳ができてると OK かと思います。いけそうですよね。で、じゃあ、どっから訳しますかということですが、でもこれも以前からお話はさせていただいております通り、皆さん、主語がなんだかんだ言いながら一番最初。そして、動詞はなるべく最後の方がいいですよ。で、皆さん、前置詞プラス名詞はこういう順番が綺麗に決まりますからね。ですから、皆さん、生徒さんは、学生さんは、ロッタリー抽選で、選ばれてって感じでいいかと思います。皆さん、付帯状況は皆さんも基本的に左側から右側へ訳し下げていただけるとよろしいかと思います。ただ皆さん、今回は皆さん緑のところがこういう感じでかかっておりますので、ですから、ブロンクスに住んでいる。で、皆さん、グレイダーですかね。まあ、4年生というところで皆さん、4、5、6。で、最後はこういう感じでつなげていただけると嬉しいかと思います。ですので、皆さん、生徒さんは、学生さんは、
抽選によって選ばれて、そしてブロンクスに住んでいるいかなる4年生も、どの4年生もエリジブルトゥアプライということで志願する、応募する資格があるんですね、というような感じで訳出していただけるとよろしいかと思います。さあ、続いて下線部2番でございます。これも皆さん和訳でございますのでよろしくお願いいたします。サブさん、お早く行ってみたいと思います。まずは出だしですね。90% qualify for free lunch ということで、皆さん SV あるのは大丈夫かと思います。そして皆さん、前置詞プラス名詞は全体で M。就職語ですからね。で、皆さん、訳す順番はこういう感じでよろしいかと思います。そして皆さん、fit is to say ですね。ちょっと皆さん話変わりますので、色分けさせていただきますが、皆さん結構有名な熟語ですよね。皆さん、that is to say、という表現であれば、なんかあったな、というように感じていただける方多いんじゃないかって感じがしますけども、fit is to say、もしくは、that is to say ですね。つまりとか、言い換えればという熟語でしたよね。ですから、後で皆さん模範解答を見ていただきますが、一応こういう感じにしております。そして、their family is earn so little ということで、皆さん家族は、まあ、あまり稼いでいませんよと、いうことでよろしいかと思います。こうですね。で、皆さん、あとはですね、皆さん、そうと来て、後ろ、ざっとでございますので、皆さん、そうざっと構文ですね。とてもうにゃうにゃなので、てんてんてんっていう感じでよろしいかと思います。で、あと皆さん、US Government Assist ということで、皆さん、アメリカ政府が支援をしております。SV ですね。そして、たぶんさん、ちょっと一番最後気をつけてほしいんですが、皆さん、そうがあってですね、皆さん、後ろ助動詞 can があると、なんか気づいてほしいなって感じがするんですが、皆さん、そうの右側、これですよね。との省略が起こりましたよね。田辺さん、それに関してちょっと知りませんという方いらっしゃるかと思いますので、後でまとめますので、今は聞いておいていただけると嬉しいかと思います。で、皆さん、そうざとのざっとが省略されますよ。で、訳す順番どうですかと言われたら、これ後ろから訳してくださいね。つまり、ザ・チルドレン・キャン・イート動詞。で、皆さん、プロパリンは ly ついておりますから、副詞。つまり、就職後でございますので、カッコでくくっときます。で、皆さん、アットランチタイムも前置プラス名詞ですから、全体で M、カッコでくりますね。ですから、この青いところをまず最初に訳して、で、うんたらかんたらするために、で、皆さん、オレンジのところに遡る必要性があるんですね。そこを皆さんなんか、うやむやと言いますか、まあ、曖昧にしてると、減点対象になる可能性もありますので、ここは皆さん、そうざっとに関しては、ぜひこだわっていただきたいという感じがいたします。さあ皆さん、構造わかりましたので、あとは訳す順番を考えていきますね。まず皆さん、主語はなんだかんだ言いながら、一番最初でございます。皆さん、動詞はぐっとこらえていただいて、なるべく最後の方が綺麗に日本語決まりますからね。で、皆さん、前置プラス名詞はこういう感じでございますので、多分、1、2、3、こういう順番ですね。で、皆さん、90%。もちろん、この下線部の左側に、チルドレンの話がありましたので、こういう感じでこういう感じで書いていただいてもよろしいかと思います。子供たちの 90% は無料の昼食、これですね。それを資格がありますよ。もらえる資格がありますよ。で、fit is to say。つまり、言い換えればということですね。ですから、このあたりが4番目になってくるかと思います。そして、その後皆さん、そうざっと構文、とてもうにゃうにゃなので、点点点ですので、ごめんなさい、文字通り、順番通りでよろしいかと思います。こうですね。主語が一番最初。そして、動詞はなるべく後回しということでよろしいかと思います。5、6、7ですね。そして皆さん、この下、オレンジのところは皆さん、ぐっとこらえていただいて、青いところを最初に行きますよ。ですから7番目なので、この後8番目。で、この子供たちは can eat properly at lunch time ですかね。ちょっと皆さんスペースになるので、ちょっとこの辺に書いていきますが、この辺りが9番目。で、皆さん動詞はなるべく最後に持ってきた方が綺麗に決まりますからね。
で、あとみさん、そうざっとうんたらかんたらするためにって感じで上につなげていただけるとよろしいかと思います。で、政府がアシスト支援しておりますと。こういう順番になってくるかと思います。ですので、皆さん、あとで、ゆっくりこちらご覧になっていただけると嬉しいかと思いますが、まず口頭で言っておきますね。90% の子供たちが、もしくは子供たちの 90% は、無料の昼食をもらえる資格があります。つまり、家族はほとんど稼ぎがないので、そうだったんですね。ないので、子供たちは、昼食時に、ちゃんときちんと食べることができるようにするためにアメリカ政府は支援をしているということですみたいな感じで参考なさっていただけるとよろしいかと思います。サミさん、続いて第3段落でございます。この後設問に行きますね。サミさん、この下線部3番に関してミさん問いの3番ですね、こちらついておりますので考えていただけると嬉しいかと思います。で、皆さん、設問の指示にですね、具体的内容と書いておりますが、皆さん、この下線部の次の文章中読んでいくとですね、皆さん、コロンがいるんですよね。皆さんご存知かと思いますが、コロンは具体例を示すサインでございますので、ですから皆さん、書くとなってくると、じゃあ下線部の右側ですよね、このあたりをしっかり和訳していただけるとよろしいかと思います。サムさん、該当箇所は分かっておりますので、あとは皆さんしっかり和訳できているとよろしいかと思います。皆さん、ちょっと前半ですね、模範解答こちらに書いておりますので、皆さんこれ参考しながら見ていただけるとよろしいかと思います。まず出だしは、皆さん、生徒さんは教えられてるんですね。で、それは何をするようにっていうふうに、振り返ってですね、そして取り組むよう教えられておりますということです。じゃあ皆さん、何に取り組むんですかっていうと、A1 Talking to them in a way known as これですね、 SSLNT として知られている方法で会話をすることですね、それに取り組むよう教えられておりますということです。で、皆さん、もちろん具体的にはこのあたりでよろしいかと思いますが、皆さんも回答ちょっと都合上ちょっと下の方に書いておりますので、これを参考になさっていただけるといいかと思いますが、まずはスマイル、笑顔ですね、スイットアップ、きちっと座り、でリスン、耳を傾け、アスククエスチョンで質問し、そしてノット、うなずくんですよね。で、それはいつですかっていうと、話しかけられた時には、1、2、3、4、5、これをしっかりして、そして、トラック、ウィズ、ユア、アイスということで、直訳すると、皆さん、あなたの目ですよね。その視線をトラック、追跡するということですね。ですから、視線を合わせるように教えられているというような感じで、まとめていただけるとよろしいかと思います。サミさん、ついて下線部4番に関してこういう問題ですね、ついておりますので考えていただけるとよろしいかと思います。で、皆さん、どこを書くのかということなんですが、皆さん、後ろにですね、 to 不定詞が存在してるんですよね。皆さん多分ご存知かと思いますが、 it があって、で、後ろに to 不定詞があると、皆さん、ここを指す仮主語、形式主語という名前がついてましたよね。ですから、 it が指す内容は、皆さん、この to 不定詞以下でございますので、こういう感じで文末まで和訳ができれば OK です。さあさん、書く場所は分かっておりますので、あとはしっかり和訳できれば十分かと思います。で、問解答下に書いておりますので、皆さん、これをちょっと見ながら聞いていただけるとよろしいかと思います。で、皆さん、to say that just 10 years into its existence。もちろん直訳すると、存在して10年ですね。ですから、存在して10年で書ければ一応、問題ないかなって感じがしますが、開校して10年みたいな感じで書けると、なお一層いいかなという感じがいたします。で、その KIPP は、has become one of the most desirable public schools in New York City ですね。で、もちろんその KIPP はということで、あと皆さん、前置プラス名詞がこう連続しておりますので、一般的な和訳と同じように、右側から左側、右側から左側っていう感じで訳し上げていただけると十分かと思います。
ですから KIPP はニューヨークで、Most Desirable Public School ですね、最も望ましい、最も素晴らしい、公立校ですかね、公立学校のうちの一つになりましたというような感じで書けてあればよろしいかと思います。サミさん、最終段落なんですが、皆さんちょっと長いので2分割いたしますね。で、皆さん最終段落後半です。サミさん、この下線部5番に関してこういう問題がついておりますので、ちょっと考えていただけるとよろしいかと思います。で、皆さんどこを書くのかということなんですが、皆さん下線部の右側にですね、Fit to say てんてんてんというところで皆さん言い換えがちゃんと行われておりますので、ですから皆さんこの右側をそのまんま訳していっていただけるとよろしいかと思います。ただし皆さん、設問の指示にですね、簡潔にという指示が出されておりますので、ですからこの四角括弧でくくったところですね、皆さんダッシュとダッシュで挟まれているところ、それは皆さん具体例のサインでございますので、この四角括弧のところは除く必要性がありますね。ですから皆さん、該当箇所はこのあたり、そして皆さんダッシュとダッシュのところを除いてこのあたりということでよろしいかと思います。サムさん、該当箇所は分かっておりますので、あと皆さんしっかり和訳できれば十分かと思います。で、問解答ちょっと下に書いておりますので、皆さんこれを参考にしながら聞いていただけるとよろしいかと思います。で、皆さん、まず This mixed group of randomly chosen lower income kids ですね。ですから、まず無作為に選ばれた低所得者層の子供たちの集団ですね。で、その子供たちはどこから来たんですかっていうと、from dark and dirty apartments ということで、皆さん、暗く、そして、まあ、汚れた住まいですね。アパートからやってきた子供たち。で、さらに皆さん右側、in one of the country's worst neighborhoods ということで、そのアメリカの中で最悪のですね、近隣のうちの一つに住んでいる、暗くて、そして汚い、アパート、住まいですかね。そこからやってきた、無作為に選ばれた低所得者層の子供たちのグループ、集団が、do as well in mathematics ということで、数学で素晴らしい成績をですね、取ってるんですね。じゃあ皆さん、as us ということで、じゃあ誰と比べてますかっていうと、the privileged eighth graders of Americans wealthy suburbs ですね。ですから、アメリカの裕福な郊外に住んでいる、特権階級の8年生ですね。と同じぐらい、素晴らしい成績を取ってますよ。というような感じでまとめていただけるとよろしいかと思います。サムさん、お疲れ様でございました。先ほど皆さんお和訳で出たそうざっとですね、改めてちょっと書き出してみました。A そうざっと B で、皆さん B するために A という訳し方で、皆さんこのざっとは省略することはできるんですよ、というところが一つポイントでございました。ただ皆さん、それはですね、先ほどもお伝えしましたが、すでに動画は撮影させていただいております。これですね、ここにリンクを貼っているんですが、もちろん、この動画、まあ、やらしく伝えてですね、いつ皆さんとお会いするかはわからないんですが、最近初めて知りました。みたいな方はですね、なるべく、まあ、文法の動画とかですね、可能な限り皆さんご視聴いただきたいなという感じがいたします。結構私が喋ってることで、そのまま入試出てたり、もしくは、皆さんが受けてる模擬試験なんかで、出題されてます、っていう連絡もいただいておりますので、ですからなるべく、まあ、活用していただけると、そのまま試験に的中するというところが期待できますので、よろしくお願いします。そして、皆さん、和訳とか記述説明問題やってきましたが、今日たまたまちょっと島根大学やりましたけども、私は知りません、その単語、というふうに感じる単語もいくつか出てくるんじゃないかって感じがいたします。で、私が特に何かコメントしなければ、もうそれは知ってて当然と思っていただけるといいんですけども、いやーでも私はそれ知らないなという場合、まあこれですよね。大学受験で、ちょっと私にとっては難しいです。という単語が出てきて。で、じゃあそれはどうやっていくんですかっていうとですね、皆さん持ってる単語集載ってません。という可能性もちょっとあります。で、ただし、皆さんこれちょっと見方を変えればですね、この大学受験でちょっと難しいと感じるような単語は、
TOEIC では標準レベルでして、TOEIC やってるとですね、結構、おー、出てるな、というのが結構あるんですね。で、ですから、まあ、本当は皆さんにとっては、まあ、皆さんに対してはですね、なるべく TOEIC の、まあ、勉強もしてほしいんですけども、なかなかそれは現実的に難しいということでございます。ですから、他の動画でもお伝えしてるんですけども、1日、まあ、2分か3分ぐらいはですね、時間もしいただけましたら、これですね、これも貼っておりますけども、私が、TOEIC の、別のチャンネルもやっておりましてですね、それを皆さん毎日配信しておりますので、それを皆さん毎朝7時なんですけどね、見ていただくだけでも、まあ、1日2、3分で対話できるかなという感じがしますので、ちょっと皆さん貼っておきますので、ご視聴よろしくお願いいたします。いきますかね。ということで、皆さん、島根大学参考なさっていただけるとよろしいかと思います。ということで、明日以降もよろしくお願いいたします。